珍しい歌なんてないじゃないけど、ドドイスなんてなおつなのがあらね、三日月は痩せるはずだよ、あれは病み上がり、それに逆らうホトトギスなんてね、この酒を止めちゃ嫌だよ、酔わしておくれ、まさかシラフじゃ言いにくいなんてね、おつだね。もそこシラフじゃ言いにくいなんて、あい、自らを寝なし草と呼んだ炎症が人生の最後に私たちにどれほど豊かなものを残してくれたのか、自らの生き様を振り返りながら彼はこんな言葉を残しました。寝なし草、語る浮世を丸く生き、炎症。